ドラゴン。かつて全てを滅ぼすほどの偉大な力を手にした神獣がいた。ストームイーグル。この大鷲が現れし時、猛烈な竜巻が起こると言い伝えられている。サイユージャーニー。とあるお猿さんの冒険記、摩訶不思議なその旅の行方は。語り継がれし神獣のその名はクリムゾンドラゴン。烈火三殺。真紅の剣が悪を貫き